そんな感じのことをいつもしてますね。で、まああとこれでルー入れるだけなのでルーの準備とかはしてますけどね。まあいつもはこんな感じにボケーってお鍋見ながら後片付けしたりテレビ見たりしてます。ただアクが出てくるんで、アクは本当に、丁寧に取ってた方がいいと思います。回っちゃうとね、結構思ってた味と違ったりなんかしちゃったりなんかするので、こんな感じですかね。これで、そろそろかな、アクを取って、まあいい感じに煮えてきてるんで、で、もうこれでアクを取ったらあとはルーを入れるだけですね。まあお肉も十分火が通ってるんで、玉ねぎもいいですし、まあこんな感じですかね。もう昔からこうお玉で取ってあれしてるんですけど、この時の一緒にこうなんていうんですかね、水分を取っちゃうっていうのはどうなんでしょうね。よく料理で例えば水 400cc 沸騰させます、でアクが出てきてアク取りますっていう時に、まあ、水分取っちゃうとちょっとね減っちゃうと思うんですけどね。まあなんか素朴な疑問がありましたね。まあこんな感じでルーを入れて、まあ溶かしていきます。で、こんな感じで、まあ軽く溶けた後も煮込めば、出来上がりですね。それではいただきます。